原作が小説なので、小説はあの振り返って読むことができるんですけども、舞台ではそれができないので、それがお客さんに伝わることを念頭に置きました。井上寿さんの言葉や世界観をもう失わないように、もうあのこれは絶対切れない、これは絶対入れようってもう自分に思い聞かせながらあの書きました。ですから、もうこれを書くにあたって、井上さんのあの全曲は読みましたし、その過去の作品からの行き着いている井上さんのメッセージもあの盛り込んだつもりでいます。この原作者命名伝のセリフというかテーマというか、あの世間の歪みがあれば我々のうちにそれを正して、というみたいなセリフがあるんですけども、まず滑稽に笑い飛ばして、そしてあの権力を批判し戦っていくというメッセージは、これは井上寿さんの中に息づいているものだと思います。書くものの、あの正義信念というものはもう脈々とあの受け継がれていると思います。おお、今気のせいか、机のようなものがスーッと動きたような、しかも三角つけてた。机のようなもんじゃねえ、スーッと動きたのはあれ天神机。あれはもしやこの三刀経典が幼い頃より愛用していた天神机。確かにそうでしたよ、経典さん。おー天地机、戻ってきておくれ。やーい天地様。京伝さんは生きてる時より元気だね。久しぶりのこのメンツ、昔話に花でも咲かせましょうや。ならば三途の川の川開き、今宵こそ満開花火をドドンとね。にぎにぎすく行きましょうや。先生に歌とそれ以外の BGM も作っていただいて、まあ最初に歌が来た時はもう、ま、っていうような、もう江戸から遠く離れた、もう意表をつく楽しい音楽が来て、まあもう実際初めに聞いた時はもう笑っちゃったんですけども、本当今あの逆にそれを利用して今本当にマッチしたあの音楽と演出になっていると思います。言葉でですね、人間が持っている機微とか笑いとか残酷さとか、そういうものを言葉で表現しようとした人たちの話であって、今やはりこういう言葉が本当に重みをなくしている時代に、言葉で何かそれを表現しようとした人たちの姿をやはり今現在に通して問うてみたいっていう、やはり欲求みたいなものはありました。新たなことをやっていくというのは、これはまあ父の、 あの遺言でもあったようなものなので、やはり演劇というのはコンクリートで作られているものではなくて、あの、まあ、そういう言い方をしたんですけど、コンクリートで作られているものではないと、やはりあの海のようにあのいろんなところに入り込んではどんどん広がっていくものだから、演劇というのはその時代をはらんでいくものだと思いますので、はい、あのそういう時代をはらむことに果敢にチャレンジしていくというのは、やはり駒沢のというか全ての劇団のこれ使命みたいなものだと思いますので、はい、なるべく臆せず、はい、取り組んでいきたいなと思っております。筆を語らに下作者が迎え撃たれて散り散りに、江戸の夜空に黒玉と三途の川でサメサメと、その命名下作の魂を下作者自ら、またゆかりの者が極楽浄土でぐっすりと眠らせてやろうと、この演目下作者命名伝下題目録ご覧の上、ごゆるりとご見物くださいますよう、ひとえにお願い申し上げ